いやー、この商品良かったね。うん、よかったね。えい。皆さんこんにちは、ワンダーレビューです。本日はマイクのレビューです。11月の17日、ソニーから発売される ECM の W3 っていうワイヤレスマイクのレビューをしたいと思います。マイク2つついていて、1個今ここについてます。もう一つここについてます。で、2個のマイクから今受信機 α7C2 に今そのままマウントしている受信機に音が入って、動画にそのまま音声ファイル入っています。結構高いマイクなので6万円弱なので、どれぐらい本当にもう6万円の価値っていうのを満喫して、それがお届けできるようなレビューをしたいと思います。それでは本日も最後までぜひご覧ください。どうぞ。それでは製品のレビューを進めていこうかなと思います。つけないと。はい、それではレビューの方を進めていきたいと思います。どうぞ。まず最初に言わなきゃいけないのは間違いなく楽です。楽というのは本当に編集が楽で、映像と音声別とかに撮っているとこう合わせたり時間合わせるっていうのもなかなか綺麗に合わなくて、少しずれてて音に違和感があったり、あと雑音が音声ファイルどんどん増えるによって雑音がすごく大きくなったり、本当に音って難しいです。でそれってすごく編集で手間がかかります。で今回は映像音声でもうそのまま1個のファイルに入ってて、それだけを使えばいいので、本当に今回の動画もう全て編集が楽でした。多分編集時間半分以下になってると思います。伝えなきゃいけないのが間違いなく小さいです。これ本当に小さいです。結構こういう写真あると思いますけど、マイクのサイズこんだけ小さいので、マイクが2個入ってレシーバーが入ってこの手のひらサイズっていうのは結構手のひらサイズっぽく写ってる写真だとか世の中見ますけど、本当に小さいです。これさすがだなと思います。でこれが実現しているのはやはり技術だと思います。Bluetooth の結構新しいバージョンを使っていて LC3 プラスっていう新しいコーデックを使っています。なので、小さいこのマイクを実現しているのは間違いなく新しい技術ですし、この技術が省電力で良いのでバッテリーだとかも小さくなって、本当に新しい技術をうまく使っているソニーだからこそのこの小ささ、ソニーらしい製品だと思います。あと特徴としてやはり2マイクです。2マイクのワイヤレスマイク出てきましたが、なかなか買うっていう決断、導入するという決断までは至りませんでした。一つのマイクでも結構プツプツ切れたりだとか使ったことはありますが、なかなかレギュラー入りにはなってなかったです。で今回ソニーから出てきたこの2マイク、本当に待ってました。で調べるとやはり先ほどの Bluetooth の新しい規格 LE オーディオというのが関係しているのかなと思ってます。この LE オーディオからセパレートなりマルチストリームというのが対応しています。マルチストリームって通常左右で2チャンネルで1個のイヤホンなりで音声使うんですけど、マルチストリームにすることで左右で分けて電波使えるんですね。まさしくこの新しい規格を使って2つのマイク出してきたなと思います。で2点目、確実です。もう間違いなくこれ大事ですよね。ワイヤレスマイクやっぱり不安な点、本当に取れてんのかな、プツプツって切れたりしないかなって気になると思います。けどこのマイクかなり使いましたけども、使いこなして、実際そういう不安がいっぺんに吹っ飛びました。どんな時も確実に音取ってくれますし、安心してカメラの中に音声ファイルが入っているっていうので、このマイク自身に録音するとかっていう機能とかもないですけども、それがなくてこの小ささになってるわけですし、そういう機能なくても安心して使えるっていうのはやっぱりソニーの信頼度なりソニーらしさが光る製品かなと思います。少し外でも撮影したデータがあるので見ていきます。カメラから離れて、この受信機と離れて無線らしい映像を撮ってきているので少し見てください。確かにね。でこれでさ、音と絵が合ってたら、もうすごく楽ちんね。これでピーってもう録音されてたらそうね、楽ちんよね。楽ちん。しかもさ、2人でバラバラで喋ってる声が綺麗に取れるって、結構大変だよ。あそこからショットガンマイクで無理じゃん。無理だね。できるの。いける。いや来た来た。はあ。あれ？離れたよ。
ここで見てわかる通り、やはり岩場に隠れて、かなり距離を取って岩場に隠れたりすると、音はプツプツっと切れるので、ここら辺実際使う前に少しテストして、どういう特性なのかっていうのは理解して使った方がいいと思います。あとですね、今回利用するにあたってソニーの方にさすがにスポーツとか動く環境では利用想定してないですよねって聞きました。そうすると、ぜひ使ってくださいということでした。私自身自転車で結構こういう動画を撮っているので、いつも警察の方に相談して、これ大丈夫ですか大丈夫ですかっていうので安全に撮影するようにしていますが、その時にこのワイヤレスマイク使ってみようかなと思って今回も少し撮影してみました。いやなんかさ、このマイクを借りる時に、ソニーの人に聞いたんだよね。スポーツとかで使っていいんですかって。結構インタビュー向けとかそんな感じがするじゃん。ああ、確かにね、アクティビティに使っていいのかってこと、ね、そうそうで、メインが結構自転車、から自転車で使えるんだったら使ってみたいんですけどだったら、どうぞって言うて、あ、どうぞって、いやいやじゃなかったんだ。音ものすごくクリアに入ってますよね。これぐらいの品質ならばもう全然運用に持っていけるので、実際どういうカメラでどういうふうに撮って音声どこのカメラに入れてたとかっていうのを考えて、実運用に持っていけたらなと思います。確実に撮るという意味では、それらを支えるノイズカット、ローカットというのもソニーらしさが出ていると思います。こちらも外で撮影してきたデータ、音声があるので少し聞いてみてください。で、風も結構吹いていて、同じく波の音が聞こえる状態です。もうこれ明らかに後で聞くと音の違いわかるかなと思うので、今ねどうって感想を聞くの難しいんだけど、あと今ここでとりあえず話してる声が、そうね、結構だって話してる声が波の音にかき消されるように私には聞こえるから。そうだよね、同じ音の音量ぐらいこう聞こえるから、まあどれぐらいの音になってるのかなっていうのは興味あるかな。で、後ろに波があって普通に喋ってる感じで撮ってます。確かに今結構波の音が大きく聞こえてるので、どういうふうに録音されてるのか興味があるね。そうだね、どんだけノイズオンで波ってどこまで消えるのか。それではこちらも波の音がある状態でローカットで撮ってみてます。でローカットだと低い音、クーラーの音とか機械音とか低周波の音がカットされるから、このようにノイズカット、ローカット効果がすぐに確認できるだけの素晴らしい機能が実装されていると思います。ここまでノイズカットとかがちゃんと入っていると、マイク2個になった時にノイズがどんどんノイズが乗ってだと倍増されるんですけど、ちゃんとマイクの部分でノイズがカットされて録音されているので、非常に使いやすい綺麗な音がグッと入って、本当にいい機能、よくできた機能だなと思います。3つ目です。ここからはちょっと多様、いろんなところで使えますよって話をしたいと思います。こちらソニーの、当然マイクなので、ソニーの MI 集、マルチインターフェース集には対応しています。で、こちらの方、デジタルもアナログも対応しているので、両方とも、ソニーのカメラにそのままつけて利用することができます。で、個人的にはこの MI 集のアナログに対応しているのが非常にありがたいです。結構このマイク、インタビューだとかそういうものに使うのかなと思うので、今回も、ハンディカムにつけて使いましたが、普通に考えて音の劣化だとかアナログデジタルであるもんではないですし、ケーブルレスでそのままカメラに入れているので、本当にクリアな音が、少し古いカメラでもアナログ接続で使えるので、このマイクおすすめしたいポイントかなと思います。そして当然こんだけいいマイク、カメラ以外、ソニーのカメラ以外でも使いたくなると思います。もちろん TRS のマイクの端子でも使うことができますし、あと USB 接続でもオーディオデバイスとして認識されるので、ソニー以外のカメラでも間違いなく活躍するマイクだと思います。あとはこの手のマイク、結構ピンマイクで使いたいケースっていうのもたくさんあると思います。当然ピンマイクにも対応しているので、ピンマイク TRS のジャックに挿してピンマイクで音を取るということも可能です。ピンマイク結構マイクによって音が変わったりするので、好きなピンマイク持ってる人も多いのかなと思います。そんな方も自分自身のピンマイクを使って、このソニーのワイヤレスのキットを使ってワイヤレス化できるので非常に便利だと思います。あとこういう箱型のピンマイク、こういうウィンドジャマー、風防、ウィンドスクリーンですかね、が結構ついてくると思うんですけども、結構取りやすかったり、結構気になりますよね。撮ってる時に落ちてないかなだとか、あるあるって。
それがこう2つすごく考えられたこう綺麗な、もう本当に可愛いですよね。こう綺麗にこう収納できるような形になっていて、あと入れる時も 3.5 ミリのこうジャックのところにグッと差し込むので落ちるっていう心配もないっていうので、本当によく考えられた、ここもウィンドスクリーンもすごくよく考えられた製品だと思います。このようにこうウィンドスクリーンからピンマイク、そして各種いろんなカメラと組み合わせて使えるというのは、もう本当にどのような環境でも使える万能なマイクかなと思います。最後、技ありというのを話したいと思います。これ本当に技ありなんですよね。で、左、右って言って、だいたいこうステレオとかで撮ると左、右、音声って2チャンネルで撮られます。で、今回このカメラ、このマイク、2チャンネルで撮れるっていうのを利用して、結構モードが自分で選べるようになってます。本来は全ての音、L、R、モノラルマイクなので同じものが入ってそのまま編集できるっていうのが売りなんですが、やはりどうしてもこうマイク2つでそれぞれの音量を調整したいっていう時のために、1個のマイクはこの L のチャンネル、1個のマイクは、右のチャンネル、R のチャンネルというふうに分けて録音することもできます。で、あと編集の時にそれぞれそれを分割してそれぞれの音量だとか、音の加工を行うということもできます。こういうのって結構大事なこうインタビューだとかそういう時にはすごく生きる機能かなと思います。あとこの2チャンネルというのを利用して、一つは通常の音声で、一つは20デシベル落としたすごく小さな音で撮るということができます。これ結構使うんですけども、すごく大きな音が鳴り得る、屋外でこう撮影している時とかいきなり音が出ると音が割れちゃうんですよね。で、そういう割れたところを小さい音で撮っておくと、小さい側の音を使ってうまくつないでいくと綺麗な音声作れるんですけども、そういうことにも対応してます。なので2チャンネル通常の音量での音、あと20デシベル下げた時の音っていうのを取っておけるので、こういうのも失敗できないような現場だとか、本当にこうそういうの気をつけなきゃと思った時に設定して使えるというのは、本当にこう使う用途が広がる、使うシーンが広がるようなこうソニーならではのこう技ありの機能なのかなと思います。はい、本日の動画いかがだったでしょうか。本日はソニーから発売される ECM-W3、こちらのワイヤレスマイクレビューしてきました。少しでも多くの人、気になっている人に、ってこんないいマイクなんだ、こういう風に音が聞こえるんだっていうので、購入するにあたっての、参考になればいいかなと思います。はい。それでは本日もご視聴ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。